あれ外した。キャ、あんたたち人間で。リース帰るわよ。はい、お姉様。あ、いけない、薬落としちゃった。いいわよ、そんなんさ、早く。近いです。すぐ近く、あんまり香り。あんまり早いし、あれかも落ちたらどうするんだ。こうやって高いところが苦手なんだよな。綺麗、トンの上の花畑がちょっと素敵に。あんたたちは、あれがエルフなの？アリーナ足元を調べた。アリーナサイズに蜜を手に入れた。